風を起こした者には嵐が訪れるという。ダークワンはレスニスキーの思考を暴いてくれた。彼らの計画は分かっている。パウェルは赤の広場へ向かうだろう。ポリスへ行く前にそこで彼と対峙しなければならない。ポリスでは和平会談が開かれている。茶番だ。戦争はもう始まっており、メトロの人間が全滅するまで終わらないだろう。止めようとするのは素手で竜巻を止めるようなものだ。しかしやらなければならない。嘘つきどもを告発するためにポリスへと向かおう。そして嵐に立ち向かうのだ。影がいる。たくさんの。僕が見えない。聞こえない。生きていて死んでる。とても変。変だ。あっちは嫌な感じ。ねえこっち。これが役立つ。戻ってくる。
調べることだが、道は閉鎖されている。クレムリンには屋根伝いに向かうしかない。今から登る。
我々はハリケーンに耐えている。もう5時間もこの調子だ。サージは声が聞こえたらしく様子を見に行った。捜索隊はサージを発見できなかった。異常な何かが起きている。車両基地へ移動してハンザに入るつもりだ。クレムリンなど知るか。自分で探したらいい。石をたくさん作った。これはあまり見つからない。近くにいる。
ものの、全体的に見ると安全とは言えない。暗がりから何かに見られている気がする。壁にネズミがいるに違いない。あの感覚をまだ振り切れない。目を閉じると今にも見えそうだ。死者はなかなか消えない。去ることはない。たとえ聞く者がいなくても、もはや関係ない。逃げられなどしない。奴らは待っている。俺もそこへ行くのだろう。なんてことだ。Thank you.
自分が死んだって理解してない。まだお母さんを待ってる。戻らないのに。僕のも人間がみんなを殺したから。ずっとずっと昔の。